左右に分かれんのか。ちょっと調べよっか。欲しいもんがあればちょっと検索かけていいですか。申し訳ない。これ全部できないんだとしたらすごいえぐいことになるだろう。狙い目はなんだろうな。今どっから始まったんだっけ。これか、本領へいざなう扉からスタートしたってことは35、36を飛ばしたんだよね俺はね。千ウランコか星のペンダントで俺星のペンダントを選んじゃったんだ。で次が3つに分かるんでしょ。これだよね、8、9、40だよね。ダイヤバングルか土偶の指輪か気迫のアミュレットなんだけど、ダイヤバングルがいいのかな。それとも自分は詳しくないけどこのプラチナバングルじゃあ、いいのか。プラチナバングルを星5っていうかレベル星状態にしてなんかはめ込んだらダイヤバングルになるのであれば作らない方がいいよね。うわ、どっちなんだよな。これも検索かけるか、もったいないもんな。じゃあちょっと検索かけるよ。待ってね、なんて調べればいいの。 FF13 改造とかいいの。改造プラチナバングル、あー、ダイヤバングルか。ダイヤバングルできるの改造で。もうここら辺から検索かけないとダメですか、やっぱり。できるんだ。あ、できるのかあ、できるのか。うん、ちょっと待って、アダマンバングルなるものになるらしい。これも待って待って、ダイヤバングルじゃなくてプラチナバングルで調べて、プラチナバングル、プラチナバングルはダイヤになるの。プラチナバングルはチェンジゴ、うん、ヒヒーロカネ使ってダイヤバングルになるということは、ダイヤバングル取りに行くともったいないから、これはもったいないんで、狙い目は土偶かな、気迫かな。まあ気迫のアミュレットっていうのはなんとなく作れそうな気するんで、土偶の指輪いってみます。これでもランク C なんだよね。え、3つあるはずなのに2つしか分かれ道ないってきつくね。どういうこと、これ後ろのやつもそうってことか。じゃあ39だって。39を取りに行けばいいらしい。ちょっと後ろ確認するか。あれ、元に戻るテレポのスフィアっぽくね。スフィアじゃねえや、テレポの名碑っぽいよねこれね。ああそうだね。ていうか普通に最初のところにもなんか戻れそうな気配あるなこれあの他のミッションもできそうな気する。思えばそうじゃん、だって数字割り振られてるってことはさ、これ全部できるってことじゃね今思ったよ、これ多分全部できるな。38、あ、そっか、これ失敗すると行きたいとこ行けなくなっちゃうのか。そうだよね、俺 B2 来たから、まあ、39、40しかできないんだよね今はね。じゃあ39行こうか。道具行こう、道具。まあ真ん中行っとくと、まあ最終的に一番最後の方はまだ調整が可能になるよね。真ん中ここで行くと行けるよね。一番左上も行ける？行けないか？あれ？冷静に図を見ましょう、表を見ましょう。自分表が出てくる数学の問題大の苦手だったんだよね。あー、そっか、39いっちゃうと、まあ真ん中3ん E の2から E の5までしかいけないんだね。まあいいか、多分またいけるわまたいけると思う。どこで終わろうかな。まあこれ次が C なんで、 C 終わって、で次が A ぐらいになってくるんで、まあここら辺で時間取られてくると思うんで、まあ CAA って感じでクリアしようかな。これ S ランクとかあんのかね。まあ A ランクでも A プラスみたいなやつがいて、きっと、わあこいつか、戦ったな、こいつらエグいんだよな。よし、じゃあラストいきますか。
FF10 にもいたよね、似たような敵が。オチューっていう敵だったけど、こいつはコチューになったのね。あ、あれなのね、オチューの子供バージョンってことなのね。だからコチューなのね。おう、跳ね上がった。まずはコチューを倒しましょう。でもコチュー倒してもきっとだけど、またコチュー召喚してくるんですよね、こいつが。めんどくさいことに。あんま倒してもって気はするけど、だから倒す優先じゃなくて強化優先にした方がいいのかな。SOS。 一旦フェニックスで回復する。S なはかけといた方がいいのかな。 OK。 また花粉が来て毒になると思うんだけど、エンファイが入ったか。先にヘイストが欲しいんだけどな。強い。ガナルで全部消えちゃったのか。あいつ呼んでこないな、コチューを。だとしたら倒しちゃうけど。888? たまらないな、これは多分。一旦回復入れて、うわあ。みんなで回復して、薬剤、あ、最悪な、最悪入れて、ナイス。ファングにヘイスト、ファングにヘイストかけて、ブレイブ来ちゃった。でも次、多分そう。ファングにヘイストくる。来た。まあ本当はブレイブがいいんだけどね、フェイストの。ヘイストの後にブレイブが入ってくれると助かるんだけど、まあそんなことはもう、もういい、もういい。全員ヘイストが、あ、来た、種まき、これだ。これで、コチューが現れるんだよ。こいつらがめんどくさいんだよな。まあ、あ、でもこいつ、オチューだったんだ。オチューだったんだ。間違えた。一旦回復は混ぜましょうね。攻撃に専念。もうオチュ倒せるから、オチュ行きましょう。オチュガナルを完全スルーして、まずはオッケー。オチュ倒せば勝ちだろう。あれ、あんまはしゃがない方がいい。これゴリ押せるだろう。もう大丈夫だろう。ちょっと怖い、ちょっと怖い。ちょっと怖い。でも大丈夫だね。よーし、勝ったな。うー、ランク C かこれ。本当にちょっと強すぎね。はい、お疲れ様でした。よーし、ミッションコンプリート。ではね、今回はここまでにしたいと思います。土偶の指輪の効力を一つ見て、土耐性か、なるほどね。あ、そうそう、ちょっと変えたんですよね。エルメスの靴ゲットできたんで、多分この2つの組み合わせなんでしょうね。 ATB10% 加速、これは強いと思って。グッドチョイス本当外したいんだけど、グッドチョイス外して、あれなんだっけ、なんて言うんだっけな、これソーサラサイン入れたかったんですけど、まあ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 、それよりアイテムかなと思って、今はこんな感じになってますが、やばいボス戦の時はグッドチョイス外して攻めないとダメかもしれませんね。はい、ということで今回はここまでにしたいと思います。コメント一つ言っとこうか。皆さんいつも本当にコメントありがとうございます。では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 、もうね、もう大半コメント残してくださった方、最初の方からずっと残してくださってる方は全員読めたと思うんだよね。読めたと思うんだ。多分。で、こっから拾いやすい感じのコメントを、うん、読んでいきましょう。2つ、1627、ナネトムさんのコメント。ボツです。ダルって魔法があるんですか、笑っていうね。そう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 、あるんですよ。他の方も結構ダルに関しておっしゃってますが、ダルって魔法ありますね。しかも結構強いよね、このダル。決まると強いよね、この魔法。あるんですよね。はい、もう一ついきます。
ヤマトさんからのコメントですね、いつもツイッターの方でも リツイートありがとうございます。ダルさんうぽつです。途中で出てきたファルシはモンハンで出てくるラガンキンのようだと思うんですが、ダルさんはどう思いますか。名前はこれか、アトモスですね。自分も思う。あと大平原の BGM とチョコボの BGM とてもいいと思います。これからも実況頑張ってくださいというコメントいただきました。ありがとうございます。あの転がるのが裏眼筋そっくりだよね。あとこのなんていうのかな、トゲみたいなやつはなかったけど、裏眼筋もなんていうのかな、ゴツゴツしてる鉱石みたいなのがくっついててね確かに似てますね。あとなんていうのかな、よく火山に出てくるけど裏眼筋は、まあここは火山じゃなくて坑道だったけど地形は似てるよね。この山々に囲まれた鉱山帯みたいな、確かに似てますね。アトモスと裏眼筋は自分も思いますはい、ということで今回はここまでにしましょう。皆さんコメント高評価などなどありがとうございました。では次回のパートもよろしくお願いします。